まあ余談なんですけれども、座禅が終わって、滝行の場所へ向かう時の説明してるお嬢さんたちがめちゃくちゃね、なんか個人的に面白かった。滝行の説明を一人のお嬢さんがするんだけど、その一人のお嬢さんが補足みたいな感じで喋ってくるんだけど、めちゃくちゃ被ってんの。こんな感じ。では今から階段降りて、そうそう、階段降りていって、階段がね、結構あれや。で、そこからね、いろいろ走ったりしてもらいます。着付けするためにね、もうみんなで走っていって、で、それでこうやってね、もう全部脱いで、で、そこでね、ふんどしを重ねて、ふんどしを履いて、で、そこから滝行します。で、滝行するときはちゃんと手洗ってから、もうくぐってから、その、やるぞ、やるぞ、やるぞって3回言ってから。仲悪いんかなって思って。マジでこんな感じ。滝行の説明をするお嬢さんフィーチャリングお嬢さんみたいな。